膜が一回りちっちゃくなるね、これ。もちもち。じゃあいただきます。いただきます。あ、バナって梅バナって梅これいいじゃん。風がなき山根みてえなんだよな。ずっとこの調子っぽい。ちょっと夕方弱まるのか。ごちそうさまでした。すげえよこれ。これすげえ。これね。膜が一回りちっちゃくなるね、これ。ね。乾杯。これはいいでしょう。うまそう。これ切りたこ後だな。うまそう。これほら、これうまそう。ああ、これ正解。これ
進むわ。きりたんぽ、きりたんぽ。ああ、待って待って、熱い、熱っ、熱っ、よっ、重っ、よいしょ。昨日のきりたんぽ鍋ですがね、だいぶゆるゆるだけど、熱っ。うん。